本日はメーカーフェア東京2022にご来場いただきありがとうございます。ただいまよりルナローバーさんによるプレゼンテーション、月面探査ロボットの開発を始めさせていただきます。それではよろしくお願いいたします。あ、こんにちは、高3の浜中です。惑星探査ロボットを作っていて、それについてのプレゼンテーションをしたいなと思っています。まず簡単な自己紹介だけ先したいと思っていて、僕は中1からロボット部に、高校のロボット部に入っていて、中1中2の時には、先輩と一緒に仙台での知能ロボットコンテストとかに参加して、いろんな個性的なロボットを見させてもらったんですけど、中3の時にロボカップジュニアっていうロボット大会のレスキューライン競技っていうものに参加しました。で、その時に最初はロボットに対してタイヤをガチガチにくっつけてるようなロボットを作ってたんですけど、それだと段差とかデコボコを超えることができないっていうことに気づいて、それで作ったロボットがこういう感じですね。あ、これがごめんなさい、これが一番最初にタイヤをガチガチにつけてたロボットです。でその後に作ったのが、火星ローバーの、サスペンションを真似たロボットで、こういう感じなんですけど、このサスペンションの名前が、ご存知の方もいらっしゃるかなと思うんですけど、ロッカーボギーというサスペンションで、あそこに6個のタイヤがついてるんですけど、それぞれバラバラに動くことで、段差を超えるときにもロボット全体の重さを上げずにタイヤ1個の重さを上げるだけでタイヤを超えることができるようになってます。でこれをなんとかタイヤの動力をオートバイのフレキシブルワイヤーでつなげながらどうにかやって、大会自体はセンサーとかがバグっちゃったんですけど、段差だけは面白いぐらいどんどん行ってくれたので、すごいこのサスペンションが今これから紹介するロボットでもすごい生きてきてるかなと思ってます。で、本題に入るんですけど、僕が今作っている惑星探査ロボットみたいなものをルナローバーという名前をつけて向こうの方で展示しています。で、目的としては、惑星探査を意識したロボットです。で特に有人宇宙基地を作る場所として注目されている溶岩チューブを探査したいっていう思いで作りました。でそのために、安定性と走破性の高さを目指しています。で、参考にしたものとして、先ほど紹介した火星ローバー、キリオシティが有名なのでその写真を載せてるんですけど、それとあとアメリカのボストンダイナミックスっていう、ロボットの会社のサンドフリーっていう偵察ロボットです。で、サンドフリーの何がすごいかっていうと、偵察ロボットなので、どこでも行けるように高いところ、それこそ10メートルとか20メートルの高さから落下してゴロゴロこう転がってもそのままこう進むことができる。であと後ろについているピストンを使って10メートル20メートルドーンとこう飛び上がることができるようなロボットです。で溶岩チューブ、先ほど紹介したんですけど、月面とかにもあって20メートル30メートル下に落ちてから先にあるような洞窟なので、そういうところを探検するのにサンドフリーのような落ちて転がってもそのまま進むことができるようなロボットが作れたらすごいいいんじゃないかなっていうふうに思いました。それで細かい話をしますと、ロボットが、こんな感じです。で今中身を開けて中が見れるようにします。で左の写真の、タイヤ機構から説明すると、タイヤとモーターのセットが4つあります。でそれが下に見えるかな、銀色のボルトがあって、そこを軸にこういうふうにそれぞれがバラバラに回転します。でそうすることでロボット全体を持ち上げずにタイヤだけを持ち上げて段差をすごい超えやすくするようにしてます。で下の箱の上のところに半透明の板があると思うんですけど、これがディファレンシャルっていう部品でして、ロッカーボギーサスペンションでは、すごい大活躍している部品なんですけど、これが何をするかっていうと、
反対側にあるタイヤ機構の両端にくっついていることで、片方のタイヤが上がれば片方が下がるっていう風な仕組みになってます。でそれをすることで段差に上がっても全てのタイヤが地面につくようになって、地面に対するロボットの地面に対する接点が増えるので安定もしますし走破性も上がるようになっています。で、左の箱の中の説明を簡単にすると、アルディーノナノエブリーを使って制御していて、無線モジュール、ジャイロセンサー、カメラなどを、内蔵しています。で、一応遠隔操作ができるように作っているので、無線モジュールという感じと、あと後ほど説明するんですけど、どういう姿勢になってもそのまま進み続けられるようにジャイロセンサーを載せています。で、カメラに関しては前の部分、あの前の白いものがカメラなんですけど、そこの画像を、パソコンにそのまま飛ばして、パソコンの画面だけを見てコントローラーを使って操作できるようにしてます。で、そうですね、右の写真なんですけど、横から見たときに、上の車高っていう言い方が正しいのかちょっと微妙なんですけど、どういうかな、上と下の隙間が両方等しくなっているようになるように設計してます。でこれをすることでもしこう反転してもそのまま前と同じ状態で動き続けられるような構造に、を目指してそういう形にしました。そういう形のロボットを作って、できるようになったことが、何個かありまして、当然、無線モジュールをつけているので、遠隔操作コントローラーを使った遠隔操作が可能になり、あと自分のタイヤよりも大きい段差でも頑張ってよじ登ってくれたり、あとほぼこういう70度80度ぐらいの傾斜でも横からぐにゃっとよじ登ってくれたりします。で、その動画がこちらにあるのでちょっとお見せしたいんですけど、その前に先ほどフリップするっていう話をしたと思うんですけど、この動画の最後の方で真ん中の方でフリップして戻ります。それをここで展示したかったんですけど、強度の問題でそれがここでこの場で展示できなくなったので、動画っていう感じでご紹介します。17秒ぐらいなので流します。こういう感じで中にジャイロセンサーがあって、上に上がって最後でフリップしたと思うんですけど、その時に上向きの部分が変わったっていうのを認識して、モーターの向きとコントローラー、モーターの向きとあとこっちの回転する向きを全部ロボットの方で反対にしてます。そうすることでコントローラーの使い方を特に変えなくても反対になってもそのまま前の白いカメラがついているところをそのまま前として認識してそのまま進めるようになってます。で、課題ですけれども、先ほどちょっと軽く紹介したんですけど、強い衝撃に耐えられるような強度がないっていうことですね。この左の写真が先ほどのフリップのテストを4回か5回ぐらいした時にの後のフレームの状態なんですけど、3D プリンターでフレームを作っているので、こういうふうにバキバキに割れちゃって、そうですね、今のところはフリップするだけでもこういう感じになるので、落下とかそういう話でもないなという感じになってます。なので今後はフレームを金属で作るとか、あとタイヤとモーターの部分のロボット本体についている場所を増やすとか、そういう構造を見直して、より強度の高いロボットにしていきたいなと思っています。で2つ目の課題が、
周囲の環境を把握しにくいということです。前のカメラに魚眼レンズをつけることで視野をできるだけこう広くはしてるんですけど、それでも視野がやっぱりこう制限されてしまうということと、あと魚眼レンズなのでどうしても距離感が分からなくなってしまうっていうことが起こってしまいました。なので将来今後はロボットの周りに距離センサーとかをつけて、車のナビゲーションとかでよくある壁が近づいたら障害物があるところが色がついてピピピってなるような、そういうシステムをなんか作っていけたらいいなというふうに思ってます。まあこういう感じですね。はい、惑星、まあ、将来惑星探査としてだけじゃなくて、まあ、地球上でも災害救助とか、あと開発プラットフォームとか、まあ、それあと先ほど話してて車椅子にこのサスペンションをつけるっていうアイデアを提案されたしてくださった方もいらっしゃったんですけど、まあ、そういうふうに地球上でも活躍していけるようにいろいろ改良していけたらなと思ってます。まあ、参考文献とあと写真のリンクがこちらです。はい、ブースの番号が E-0102 で一番向こうの端っこで展示しているので、この後ぜひ見に来てもらえればと思います。以上です。ありがとうございました。